目が覚めたか。おい、待て。動くんじゃない。ダイソーの新刊をつなぐワイヤーをお前の首にくくってある。下手に動いたらお前は腹から爆発して少なくとも二つになるだろう。こうなると死なねえってのも難儀だな。同情なんかしねえが、お前は俺の部下の命を踏みにじった。てめえがゲロクソまみれで泣きわめくのも全て計画通りか。うるせえな。こうやって切っておかねえとてめえが巨人になっちまうだろうが。知るかよ。もうお前にメガネなんか必要ねえよ。唯一の救い。エルディアの安楽死。なんつった？安楽死？お前はこれからくせえ巨人の口の中で自分の体が咀嚼される音を聞きながら死ぬわけだが、お前にしちゃ随分と安らかな死に方だろう。奪った仲間たちの命に比べてみれば。奪ってない。救ってやったんだ。そいつらから生まれてくる命をこの残酷な世界から。また足が伸びてきたみてえだな。クソ坊さん、見ててくれよー。